Entry No.2 松尾竜平あなたのためにさ死ねるのかって思っていた。今日はツイッターを見てそれで申し込みの皆さんができました。シンガー今北海道から引っ越してきてこっちではカブトムシをすごく好きなんでよくカブトムシ取りとか行ってます。自信があります。今までその積み重ねたものがたくさんあるのでそれをぶつけれる自信があるので自信があります。例えば僕ならこんなに人生を無駄にしてあなたのことさえ忘れて自由にすがりついてさ今も息をして必死でもがくよあなたのためにさ死ねるのかって思っていた。仕事を見つけたと笑顔で話してた。日常も規則正しくまるで生まれ変わったようだった。一体何を正解として生きて行こうか。あなたのことさえわからなくなってしまうのさ今も息をして必死でもがくよけど「あなたのためにさ生きれる」
るのかって思っていた。あなたのためにさ、死ねるのかって思ったんだ。答えはない、答えはないぜ、答えなんてないぜ、答えはない、答えなんてないぜ、答えなんてないぜ。死ねるのかって思っていた。考えすぎないで、あなたはそうささやくよ。いいですね。ありがとうございます。いやー最高の。アンダーザスクリーム2022に開催決定。バッドニーと木島高原パークがお届けする新しい野外音楽イベント。遊園地で思いっきり遊んでライブも楽しめる。出演アーティストはこちら、アンダーザスクリームで検索。